さあ、もう全国的にね、はい、急にあのね、真夏に、8月ぐらいにこうなるのはまだね、梅雨明けした瞬間、かなり熱中症で、はい、ね、病院に運ばれてる人が、ね、多いよね、はい、昔もあったんか、昔の人らは強いのかな、あんなたくさん熱中症で倒れたって病院に行ったって学校で聞いたことがないねんけどもやね。何百人か、ね。暑いですよ、でも、今は。本当暑いですね。暑すぎますって、こんなに昔そんな暑くなかったでしょ。暑いよ、もう。夏は暑いもんやという。ありますけど、これ以上違いますか、暑い、とにかく。あ、そう。まあまあ、ね、その35度のつもりで、寝りゃいいんですよ。どういう意味ですか？だから、はい、お前らはもう涼しくなるんじゃないかと思って寝てるやろ。あ、期待を込めて。そうそうそう、はい、俺は、一番最悪のことを、要するに予想しながら、はい、暮らしてんねんね、いつも。そうそんなにして。そんなには見えないですけどね。そうだ、だから、考え方がもう、ちょっと違うんで、ね、要するに僕が、その座右の銘にしてる、はい、生きてるだけで丸儲けっていうのはもう生きてるだけでいいじゃないかと、はい、思って生きるのと一緒で、明日35度、いや、天気予報で言ったけども。はい、37度まで行くぞと。天気予報まず信じないんですか？そのつもりで寝たら体がそのつもりするから、覚悟してるってことです。逆にひんやりした気分になる。あれ今日涼しいみたいな。そうそう。ちゃんと予想してとか、お医者さんも言うてますからね、ちゃんと。だから、心の曇り、お前はね、そういうとこ、脆いところある。確かに。いや、ほんまに。私たちはそういう風土に生まれてるんですよ。暑いですね、とか、お前、よう言ってるのはもう大変やなとか、いやそれ私がアフリカに生まれてたらね、そのつもりでないね、私はアフリカ人と、思えばだから寝るときにジャンボジャンボ置いて寝たらこの暑さ平気やねん。常時暑さに弱いんですか？あ、弱いというか。いや、弱いっていうか。状況に弱い、状況に。流されやすい。流されやすい、こいつ。いや、こいつ暑いもん、暑いで、いや、ゴルフの時でもずっとカート乗ってから水ガバガバ飲んでから、やっぱり暑いんじゃないですか。僕は。先週暑かったね。先週、そう予想してなかったから、あれ先週。15度ぐらいに設定してたんですか？急に暑なったよ、ほんまに。確かに。日曜からやしょ、俺らゴルフやった時の日から急に暑なったよ。暑いですよ。初めて、飲むバニラ。飲むバニラっていう。コンビニとかに売ってるやつ。そうそうそう。飲むバニラ3つ、食べたからね。でも、あれ、喉潤いますか？あれ逆に、ね、あれ、ああいうのを飲むと。まだ水3本。バニラ3つ、お茶1つ、スポーツドリンク1つやで、この間。もうびっしゃびしゃやもん、あのポロシャツなんて。脱げないんって。もうあれが苛立つね、ポロシャツが脱げない、汗で。もうなんかどうしていいか分からへん、感じでね、来てましたから。だからもう、日曜日を反省して、はい、先週のね。予想してなかったこと。予想してなかった。それ以来、もう、みんなが明日の気温は東京何度、大阪何度って言った時は、それの2度足す。確かに。さんまさんもね、まあ、2日間ね、ゴルフしてましたから、もう真っ暗やったんですよ。それで、さんまさんがすごい爽やかなサマーセーター着ててね、上からピンクとなんか3色か4色の、すごい爽やかな、うわ爽やかな水をセーター着てる思ったから、首から上が V の字に焼けてて真っ暗やって、なんか、備長炭のなんか、さんまさんの彫り物を、その上からカパッとはめたような状態やって、すごい爽やかなサマーセーターに兄さん焼けすぎてて、それを認めてくれませんから、兄さん真っ黒ですよ、でも違うわって日焼け止めクリーム塗りましたからね、あの日はさすがに、それでも2回、その塗りすぎたおかげで右手が滑ってビスッとしましたから、そのせいなんですか？いや本当に滑るもん、あれきちっと取らなきゃ滑るんですよ。だからもう気をつけなきゃいけないのはね、だからお年寄りがかなり農作業でもこの間亡くなられた方もね結構いらっしゃいますから、農作業やってる元気なおばあちゃんとおじいちゃんでも
ね、水分取らなあかんとか言うけども、ね、まあ、確かに俺もさすがにね、あのクーラー切って寝るんですけど、はいはい、切って寝てるんですか。俺もあのもう人生ずっとつけて寝たから。だから夏風邪とか逆に効かないですよね。そうだ、俺はあの冬風邪も効かないのが、はい、これのおかげらしいねんけども、そう絶対そう、あのクーラー入れて寝ないんですよ。もちろんあのクーラー、つけといて、はい、あの部屋を、クーラーにしといて寝る前に着るっていう、はい、ことなんですけど、途中で暑くて起きないですか。それがこの2日間あの知らず知らずにスイッチ入れてた。で持ってんのスイッチ。手の届く位置に。寝る時に着るからそこに置いてある。はい、でもあの緩やかなやつでもつけとった方がいいんちゃいますか。27とか8度に。俺気持ち悪いんそれ、それがね、気持ち悪いんです。あの微風とか、はい、麻生風とか、そうそう、それがねものすごい気持ち悪い、めんどくさいですね。めんどくさいからなの。だからこの時期ほんまね、俺の家で彼女とか、はい、止まれない、一緒に寝れないと思う、暑くて暑すぎて、だから本当に夏場を、だから結婚不適合者っていうのはもうここやね。もうこの、これで無理やもん。そっか、部屋分けなきゃいけないですね。部屋分けなきゃいけないし、生活状態が、君ら俺の生活今納得しないやろ。37度やと思えって。2度も高く思ったらええな、ほんだらとか。だってニュースが言ってるんだから、それ信じたんだ。だからその間に受けるのもええねんけど、はい、2度高く設定しといたら、快適な、ちょっと涼しい。なりますか。何年って。でも暑いもんは暑いなって思ってしまう。そういうやつと俺は生活できる。だから道筋諦めてくれ。俺と結構生活も夢見てきたんやろけど、そうですね、もうやっぱり無理だと。こういうのもあかんねんもん、大体が、はい、それで要するに氷とかね、あんまり食べたらあかんとか思うからやね、はい、あ、体のために、体のために、氷も食べない。まあ僕らね、まあそういう温度とかそこまでは設定できませんけど、まあ食べ物とかあんなんはそういうふうな設定はして食べてるんですよ。ああ、こういうもん食べれない人、まあ世界にいっぱいいてるんやな思いながら、ありがたいな思いながら、だから残すことをやっぱりもったいない思って全部食べてしまったり、そのおかげでこうちょっとブシャッと超えてしまったりね。だからそういう食べ物はできるんですよ。じゃあ、だから温度は温度で、実際に暑いですから、それをなんかそれより2度と設定を高くすりゃ大丈夫やって。気持ちは精神的なもんやね、ほとんどが。暑いと思うからやな、暑いね。そういうふうな、そういうふうな部分でやっぱり多めに見てた方がいいんですか。多めに見てた方がいいね、こういう時は。寒い時は低めに、明日これ気温だけなんでしょ、そういうふうな多めに。いや、全て、俺はもう全てそうしてる。給料多めには設定できませんからね。使っても金足らんのに、そんな設定、そんな5万10万高く設定してから、そんな庄司は、その時は来月、今年を、今月お前17万とするよな。はい。もうちょっとじゃね。いや、金が少なすぎるやろ、みんな。マジ思うやんか。みんな100万ってうまいぐらいで言うてくださいよ、その。17万と。仮に。その仮が信用できない。仮にあんた何回信用やねん、その仮が。まあ17万としましょう。これどうなんですか。もうちょっと言えよ、多分。50万にしてください。今仮の話してんねん。仮にお前が今月17万。やと思うやろ。はい、来月25万稼ぐぞと思ったら仕事入ってくんねん。そういうもんやねん。でも逆にそれで入らなかった時にすごいショックが大きくないですか。そう、意外と入ってきてませんよ、実際に。ショックよ。それバイトが5倍10倍ショックですよ、逆に。ショック量ってあんた軽く言ってるけど、だからそのショックに耐えられる精神力、難しいわこの気持ちの持っていき方が。ボクシングでも私が昔ね、はい、ボクサーになろうと思った時、はい、友達と練習してる時にね、はい、向こうが右ストレートを、はい、打ってくるって、はい、でそこをクロスカウンターっていうね、はい、そのストレートに合わせてクロスカウンターっていうのはよく聞くんですよ、はいはい、でそクロスカウンターの練習してたんですけども、はい、右ストレートがもう入ってんのを、はい、どうしたらええねんって友達が聞くからね、はい、我慢
すんねん。我慢できないって、もう入ってるもんよ。入ってるもん我慢できないって。入ってるんやすでに。我慢せって、設定はね。我慢せって。向こうずっと首かしげてます。そういうもんや。だから、あの、ね、夢は大きい方がええとか言うからやね、はい。それと一緒やね。あの、お前らはもう、まあ、あの、現状に負けてんでね。暑くなった当たり前とかね、温暖化とか、はい、そんなせいにばっかりしてんねん。これ温暖化のせいやとかね。あの、地球ができてから、こんな気候いっぱいあってんで。はい、あ、そうなんですか。そうや。なんか今までで初めてみたいなことを言ってましたよね。え？なんか今までのなんか日本で初めて。お前氷河期からお前戻ってるよ地球。え？どういう意味ですか。氷河期あったやろ地球。はいはいはい。それ溶けてんだぞ全部。今これして地球あんの。うん、あ、はい。どんなお前温暖してたんやその地球は。ちょっと理解ができない。じゃあ、はい、そういうことや。だからもう昔からこれ繰り返してんねん、この気候。今更じゃないねん。はい、あ、じゃあまた氷河期が来るってことですか。あ、そうそう。遠い将来とか来るか来ないか知らないけど、来てもおかしくないねん。だからもうそういう温暖化のせいやとか、そのせいにしているのが非常に、残念ですね、僕は。そうですか。確かに、いや、アスファルトとかコンクリートとか引き締めてね、そういうような分でやっぱ土がない分。お前、それはお前コンクリートとか言うけども、そのおかげでどんだけ助かってるコンクリートのおかげで。なあ。いや、僕はね、まあ土好きですからね。土好きですわ。どんだけ救われてんねん、コンクリートで。あの、タクシー綺麗に走ってやな。ね、ガタガタ道じゃなくってやで。うん、スーッと行けたりやな。まあ、確かに、水たまりもない。の、はい、その感謝をすっごい忘れてるよね、みんなね。確かに。当たり前ですもんね。そうやね。はい、なんや、こんなコンクリートにしてとか。うん、だから暑いねんとか、アスファルトにしてとか。うん、緑がないとか。言うねんけど、もう、どれだけ世話とか、コンクリートとかアスファルトのせいで熱くなってもしゃあないねん。わかる？人間がそうしたんですもんね。そうや。はい。仕方がないねん、そんなもん。自分の嫁は年取ったとか思うけどもやね。そうし、あんたがそうしてんからね。あんたが選んだ。受けさしたよ。あんたが受けさしたって。今日年取りやがってとか、こんな嫁抱けるかとか。うん、やっぱあれ抱くのが義務やね。あの男の。年いったらシワクチャ抱けまへんで絶対。そら70、80になってね。そら抱いてるよりもっとやることあるじゃないですか。もっと10。70、80ってだけ言うてんのじゃん。いつまでも抱いてる。あの、50ぐらいでもみんなセックスレスになってしまうねんね。まあ男もそうやねんけどもやね。そういう元気もなくなってきたり、嫁だとか思ったり。うん、で、まあ出産後もこう日本人はセックスレスになるらしいんですけども。ああ、もう家族になるみたいな。もう海外と比べたらもうとんでもない、数が少ない。日本人はね。だから、もうやっぱりもう、ああ、子供、ああ、産道から子供が出てきた。ね、うん、そこに、ね、そういうか、なんかいたずらをするのも、なんかまあ、可愛らしい表現書を思ってるけど、逆に変やねん。産道から初めて出てきました。いたずらって。なんかオブラートに包んだつもりかもしれないですけど。何言ってるんですか、あなた。あそこの産道にいたずらって。余計嫌な感じになってるよ。バチ当たりますよ、ほんまに。また今夜は絶対ないからね、こういう。いたずらっていうのはちょっと、夫婦生活ね、いたずらはちょっとおかしい。ごめんなさい。そういう男女の関係を、豊かな夜を迎える、はい、するときに、もう、とかね、日本人はすぐ、そういうことで、おろそかになってしまう。はい、だからもう、目取った、大事な奥さんやから、はい、やっぱり、相手が喜ぶことをね、してあげなあかん。もう、つくづく、反省するね。要するに料理を作ったら美味しいとか、みんなやってるわ。はい、それで、この間、踊る御殿で、梅宮アンナさんがおっしゃってたんですけども、はい、梅宮達夫さんは、綺麗な奥さん、はい、クラウディアさんかな、うん、クラウディアさんの結婚するときに、はい、もう何もしなくていいと、結婚してもね。はい、笑っていてくれたら、それだけでいいんだよって言って、結婚しはってんね。かわいい。で、梅宮さん現にそういうのやってはんでね。全部食事も。何もかも。無限実行なんだ。すごい
そうそう。だからそれを聞いた、女性陣、並びに客席が、そんな人欲しいとか、笑って言えばいいっていうのを言える人ね。そういう人にならなきゃいけないなと。うん。無理でしょ、それほとんどの方が。まあ、俺は絶対無理やね。笑ってられない。何にもせんと、ニヤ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 。笑ったって言ったらね、お前パートでも行けとか言いますよ、絶対。お前パート行けアホー言って。パート絶対いますからね。そんなニヤニヤされても。何があってもニコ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 されてても腹立つよね。腹立ちますよ。でも女の子嬉しいやろ、君。もう結婚しよう。いや、私家事できない。洗濯も嫌いだよ。いや、いいよ。もう笑ってくれてれば、もう、それでいいんだよって言ってくれる男を。で、今やっぱりこの世の中、やっぱり、結構男の人が料理したりとかですね。する人が増えてきて、カラクリテレビなんか料理男子コーナーができてるぐらい、芸人の若手が。料理するんだ。もう、すごいよ。もう趣味ですもんね。ババちゃんなんて、昨日生姜作ってきても紅生姜を。ロバートのですか？ロバートの。着色料なしで。紅生姜。作れるんだろう。作れるから、なんか生姜を刻んで、シソの中に入れて、一緒に梅干しと、育てるらしい。ほんなら紅生姜できる。昨日、それ食べたんですけども。美味しかったですか？もうとんでもない。だから着色料使ってないし、普通の紅生姜。体にもいいんだ。体にもいいし、うまいわやな。すごい。とんでもないよ、あいつ。卵の燻製作ってきたりやな。ロバートの秋山の方は言うてますよ。生姜作るよりネタ作れって。昨日もずっと怒ってました、ね、昨日。お前さぁと。本気で怒ってましたね。昨日はさすがに本気で怒ってました。料理のこと何でも答えられるんですよ。これはどうしたらいいで、それはね、こうするんですよ。って、一日置いたらこうなりますからって。お前、笑いのこと答えられないくせに。お前、何答えてんだよとか言うて。お料理教室とか開けばいいのに。いや、料理教室から講師として来てくれって、この間言ってた。すごい。すごい。その、一回テレビを見た、その、料理学校の先生が、この人はすごいって言って、学校に来てくれって言うて、ずっと学んでる生徒の前で、生徒から質問を受けて、即答で答えとる。すごい。みんな感心して、ばーメモっとる。すごい。すごいよ。大体、野菜を干すっていう発想は、男にないからね。干し野菜は栄養がこう、また凝縮して、それで一日、ベランダに野菜干しとんねん。干し野菜カゴって売ってんねん。虫とかがつかないようにってこと？虫も入らないようにとか、もう干せるようにとか。ほいで、昨日もあれ、前川清さんの息子さんが料理好きやねんけど、イカとかを掴む手袋が、もう売ってんねん、東急ハンズとかで。生きてるイカをで。生きてるイカとか、要するに魚とかを掴める。気持ち悪くないよ。手袋やないかい。手袋で、手袋で掴むんですか？網目の手袋やねん。滑らない。ゆるっとしないよね。だから今度、ああいうの掴み取り、俺あれはめて出たのかなと思ってるんです。絶対優勝するよ、ああいうの掴み取り。怒られるでしょ。主催者に脱ぎなさいって言われますよ。そこの方、脱ぎなさいって。それで、びっくりした。イカをさばいてくれたんですけども。浅田美代子さん、イカ見て、うわ、タコみたいって言ったんです。確かに。頭おかしいじゃん。おかしいね。57だから言うセリフじゃないでしょ。5歳、6歳児でしょ。はい、イカ見て。タコみたい、まあ。足もありますからね。今ね、2本違うだけですからね。本当に、ね、って。イカ見てタコみたい言う人、3歳か4歳児ですって言って、エロー怒ってました。なんでよって。なんでタコみたいじゃん。開き直ってました。間違ってないと。ほいで、そこの料理学校の生徒が質問するんですよ。はい、浅田美代子さんと明石家さんまさんは、結婚したらいいと思うんですけど、どうして結婚しないんですかいう質問だったんですけど、はいはい、さっき分かるやろと。一回見てタコみたい、嫁さん。二日も暮らせないぞ。なら、結婚して57歳でな、イカ買ってきたや、うわ、タコみたいって言われたら、絶対冷静な旦那殴るぞ。二日もですか？
え2日も暮らせないな。あったもおかしいね。もうまあ金曜日って何曜日って言う人やねん。いやでもまあさんまさんやったらね、意外と乗って楽しくその場合、いやあの正直俺らがオーストラリアとか、はい、週1とか週2で笑えんねん。あれ毎日は長寿笑われへんぞ。お前も大概美代子さん好きやけどな、あのあれは笑われへんわ。ですかね、そらお前肩回して足痛いって言われたらね、事故るぞ。あんな俺は事故るぞ。なってもう50だし痛いって肩回しながら痛い足がってはぁってもう笑ってないもん。あの車内笑ってなかった。え大丈夫ですか。いや間違ったって言ってた、ね、言い訳としたら間違ったのよって。あー面白いよ。つながってますもんねって言ってたみたいな。NBS ヤングタウン。明石家さんまです。庄司です。モーニング娘。の道しるべと飯窪春菜と久米田みずきです。全略のコーナー、イエーイ。というわけで今日はね、アミオヒケイからいただきました。全力の皆さんこんばんは。こんばんは。4ヶ月ぶりのヤングタウンの、福村さん、はい。前回出演時はおじいさんがどうやらお金持ちで電車1両買い、それを置くために別荘を建てたことなど話されてました、うん、あ、そういうやつやったね、うん、はい。また道木さんのことを理想の女性とベタ揉め、しかし恥ずかしくてリーダーには直接言えないと、飯窪さんとはまた違う、パターンでグイグイ来てました、うん。飯窪さんのサブリーダー就任は、史上最速ですが、福村さんは史上最年少という快挙です、うん。道重さん、飯窪さん、改めて福村水木さんのいいところや何か面白いエピソードがあれば教えてくださいということですけど、福村はいくつなの今。16歳です。あ、まだ16歳か、はい。この水木って読めないらしいな、これな、うん、はい、なかなか読んでもらえない。聖夜の聖と書いて、うん、水木ってお、しゃれですよね。だから全部かわいそうでおしゃれやって言うけど、うん、読めないのも、名字も名前も両方とも、これ絶対読めないよ。学校とかで呼ばれないね、先生。全然呼ばれないです。だから振り仮名振ったりとか、うん、先に伝えてます。あ、最初先生止まらあるやろ、はい。あった福村、君なんていうのっていうね、はい、よくありました。何回も水木ですって言うてる。何回も言いました、本当に。死ぬほどな、そんなやつおろうなって、はい、当ての人って、あの、これなんて読むのって何回も言うから、邪魔くさいとか言ったよね、はい。普通の名前が欲しい時あるんだやろ。でもテストの名前とか書くのすっごい大変なんですけど、でも珍しいよねって言ってもらえることがすっごい嬉しくて。あ、これ珍しいよねって、福村もこれな、邪魔くさい福村よね。ほんとめんどくさいんですよな。あ、幸福の福でええのにな、はい、福村。下落ち合いぐらいややこしいよね、なんかね。出会ったことないですよ。いや、だから、街でありますね。そうそうそう。落ち合いでええやないかい、とか。確かに。とか、全部落ち合い、上落ち合い、下落ち合いで、全部落ち合いでええやないかい。ひっくるめて。五島だ、みたいなもんね。五島か、藤田でええやろっていう、福村ってわざわざ、これはどこに多い名前なの、この。沖縄に多いらしいんですけど。でも、あ、そうなの。私は多分関係ない。で、おじいちゃんおばあちゃんの沖縄じゃないのか。沖縄じゃないですね。ああ、ひょっとしたら沖縄からこう流れてきたか分からへんな。もしかしたら。さあ、福村のいいところ、悪いところ。はい、うん。あ、でも福ちゃんは、すごい私のことを大好きって言ってくれるんですけど、うん、こう、私の前でこう言わないって言うんですけど、うん、それは照れてるからってよく言うんですけど、福ちゃんは。うん、でも、ベリーズ工房のももちのことがすごい好きで、あ、で、嗣永桃子ちゃんのことは大好きって口に出して言うんですよ。うん、あ、でもなんか言い訳として私のことは照れて言えないって言ってるだけで、多分桃子ちゃんの方が好きなのかなって。いや、わかるわ、福村偉いな。本当に好きな人って言えないよね。はい、そんじゃ、桃子。ももちは、キャラクターとして好きちゃうか。うん、そう、そうやな。だから、小さい頃からずっと大好きで、でも、嗣永さんを目の前にすると何にも喋れないし。俺喋れないんやないか。いや、でもなんか、ハロープロジェクトのコンサートとか一緒にやってると、うん、なんか、嗣永さんが大好きでって言って、で、モーニング娘。でいる時は道重さんが大好きでって言って、うん、モンコちゃんが来ると、モンコちゃんの方が上になるんですよ。それがちょっとなんかショックです。こっちはランキング的にはどうなの。いや、もう本当に決められないんですけど、でもやっぱりそのなんだろうな、好きが違うんですよ。
ああ、要するに男を愛してると、まあ、好きとあったら、そっちの分野になんねんな、うん、どっちが。うん。感じで、こう、道重さんは、その、なんだろう、モーニング娘。に入る前から、こう、ずっと好きだったんですけど、うん、でも、こう、一緒に、こう、活動するようになってから、一緒にお話しするようになったりとか、こう、親近感とか、なんだろう、まあまあ同じグループやからな、うん、そんなに好き好き言うてられないポジションになったからやろ、ね、っていうのもあるし、うん、でも好きって気持ちは本当に変わらなくて、なんていうんだろう、なんかこういう風に喋るときはこう好きって言えるんですけど、うん、なかなか私生活の中で、うん、言えへんわな、変やしな、そんなでボソッと言うんですよ、なんかたまに好きって、好きってどう答えてんの、答えられないです、逆にこう、今と思います、普段は言わないんですけど、そんなに。普段は、やっぱ、飯窪の方が、道重さん可愛いです、大好きですって言うんですけど、うん、福村はあんまり言わなくて。だから、本当の、好きは福村の方ちゃうか。そうや、口に出して安っぽい好きやからね。うん、ちょっと待ってください、ちょっと待ってください。いやそんなもんやと、男と女の中、あれとってもね。あんまり男にでも、その目の前で好き好きって言いませんよね。ああ、言わない、言わない。今では、まあ、こうね、あの人って言うけど。だから俺なんか中居君と夏にね、はい、ラブメイト店言うて、はい、要するに誰々好き、はいはい、何々好きって言うて10人も挙げてるよね、はい、いいよりもあれテレビ好きって言ってる人本当好きじゃないよねとか言う人いるもん、へえ、うん、ビジネスいつも10人好き好き言うてあれ本当に好きな人入ってないよねって言う人いるからな、結構マジですよね、俺はマジ俺は10人も一斉に年に1回好きって発表してる場合ちゃうやんか、たった1人ならまだやけど10人もこの9位はとか言うて、まあ順番つけてるからね、またあれも頭おかしいよね、58歳にしてね、9位こいつええねんとかすごい真剣に結構前から悩んでますもんね、2、3ヶ月前ぐらいからいつも言ってますもん、ね、いやだからもう恋にも全ては真剣でも生きてはるっていうことやろだからまあ、だから本当に自分の彼女とか入れたことないからね、考えてみれば。それはそうですだからね、だからそういうことやと思うねんけどもな。あ、じゃあ逆にすごい愛情が深いってことなんですかね、福村の方が深いということやろな。それがまあ年齢かな、15、6歳という。そうやね。若いもんな。だから、好き好きとか言うたらもう、いいとこなんてやっぱよ。お前まだ信用してんの、行くもん。俺は、俺は遠に、遠にこう見破ってるよ。本当に大好きです。おかしいもん、本当に大好きですって。そうやね。だからこれはね、だから、飯窪から福村を見てどうなの？福村さんは、すごい面白いところがあって、うん、ボタンがすごい好きなんですよ。エレベーターのボタンが。ね、どういうふうにエレベーターフェチ、はい、なんか持ち帰ろうとするのいやどれぐらい好きなの、でこう押し心地とか形とかすごいこだわるらしく、携帯の写真メールでエレベーターのボタンを撮ったりとか、いろんな、はい、ボタンってでもあんまり変われへんやろ、いや結構変わるんですよ、それがなんか、そういや違うな、みな、全然違って押し心地とかも全然違うし、最近気づいたのが開くボタンと閉じるボタンが逆の時とかがあって、位置がな、はい、いつもは左に開くボタンがあるんですけど、たまに右にある時とか、あとはここ限定のエレベーターのボタンとか、こうなんかテレビ局とかに行くとこうオーダーで頼んだ感じのエレベーターとかがあって、すっごい興奮するんですよ、でもそれもすっごい気持ち悪いって言われるんですよ、ああ、いやいや、これはわからんの。昔はエレベーターにカニの絵が描いてあって、指挟まれないように注意って、カニだったんです。最近もう、亡くなったけども。見たことないね。あります。あ、もう、道重とかも見たことない世代になってる。いやいや、そうやと思うわ。かなり前に亡くなってるから、いつからカニ亡くなってんやろと思って。全然。あ、知らん。はい。知ってます。あ、お前は知ってる、やっぱり。普通に絵で描いてあるやつ、ね、絵で指挟まれないように注意って紙の絵描いてある、うん、エレベーターに貼ってシール扉に、うん、シール貼ってあるな、開いたらじゃあ紙が割れてこうなって、違うその真っ暗くなって割れへんよ、それ紙屋さんのエレベーターやまあ、古いビルのね、エレベーターがやったら、また三角形のね、押しボタンとか、ボンと押さなあかんやつとかね、いろいろあるんですね。スペード型とか、ああ、そうやな。あ、そうか、スペード型の方があるの。ありますね。はぁはぁ、この間見つけたのが、急行っていうボタンがあって、これ何なんだろうって思ったんですけど、人がたくさんいすぎて押せなくて。あ、それはあれだ、選ばれし会だけ止まるんだ。
多分そうだと思う。急行押せば。だからもう一回その場所にいて押したいなって。はあ、それ放送局に欲しいね。放送局でもう、生で始まろうとしてるときに、エレベーターだとなかなか来ないときとか、はい、あるから、その急行とか、はい、特急とか、うん、まあまあ、迷惑やるけどね、その人が、8階通りを表の急行して、13階まで行ったら。イラッとしますよね。エレベーターガールの方とかが使うんじゃないかなって思って。ああ、デパートなの、それは。あと、そうですね。はあ、そういうのあるんだ。うん、番組の途中ですが、ここで地震の情報です。先ほど10時34分頃、京都府南部を震源とする地震がありました。この地震による津波の心配はありません。この地震の震源の深さはおよそ10キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 2.9 と推定されています。震度ですが、震度2を京都市右京区、震度1を京都市北区、京都市中京区で観測しています。以上、地震速報をお伝えしました。お皿は持ってきていただいたでしょうかという。おお、うん、はい。もう、ありがとうございます。わあ、すごーい。あれ、一応、スタッフが作ってくれてるのかな、これ。ありがとうございます。かわいい。ああ、ほんまや、これ。毎年恒例の。おお。だから、ハッピーバースデイトゥーユー。ハッピーバースデーとユー。ハッピーバースデーディアサイユーちゃん。ありがとうございます。ハッピーバースデーとユー。願い事がなくなりますように。いいね。あ、そうかそう、これ T シャツに書いてる。あ、そう、ありがとうございます。今の道重と今更道重で。かわいい。なるほど、ありがとうございます。ありがとうございますということですけど。はい、プレゼントも。私はもう今日持ってきました。はい、さんまさんから、庄司さんからもいただきました。ほら、お前、お皿やろ、ね、すごい。すごいよ。ほら、お前。確かに。お皿なんまずジミーさんからの。ジミーが作った皿で、家に、まあ、死ぬほどあるから。カラフルの綺麗やろ、すごい綺麗です。なんかお刺身とか置いたらなんかいいです、おしゃれ。お刺身じゃないんじゃないかな、それ。お刺身じゃないと思うよ。あ、何がいい、テントウムシとかいっぱいの皿に書かれてるから。何がいいかな、これは。フルー野菜とかフルーツちゃうか。あ、そうね。あ、じゃあヤンタンでよくフルーツいただくので、あ、それで切って入れます。切って入れて、はい、あと本当にもう一個すっごい立派なお皿を。あ、これは、これも完璧にサラダとか、フルーツ。そうですね、うん。あと、そうめんとか入れてもいいですか、ね、あ、そうそう。そうですよね。冷やし中華とか。冷やし中華どうぞ、そういう、そういうやつ。にぴったし。ぴったりやろ、これ。はい、でもなんか、お水とか貼って、お花とか散らばしても可愛いですよね。いや、そんなことしないでくれよ。それはちょっと、なんか、やっぱり。そう、冷やし中華でいいじゃん。いいね、それ。あ、中華いいね、玄関に置いたらおしゃれかなと思って。あ、いやいや、冷やし中華。そうめんとかね。あとなんか、ピザーラの限定。限定版、うん、初めて見ました。そらくないもん、薄いですね。ピザーラからわざわざ持ったんやから。それもあの、なかなかもらえないねで、なかなか。そのピザーラ、すいません、あの、もらえないって言うけど、ほとんどっていうか全部これもらえもんですよね。考えたらすごいすごいって言ってるから。でも手に入らないんですもんね、なかなか。そうや、手に入らない。これどうやってもらったんですか、ピザーラ。え、散々注文するからや。散々って特典があるんですね、シールとか。考えたら一個もあの、あれですよね、自分の、まあ、あの、あの、まあ、お前、ごちゃごちゃ言うけど、俺が金出してないっていうことを言いたいわけ。いや、まあ、できた、まあ、佐野さんのもらいもんでしょうけど。これはもう、お前、正直言うとけど、ジミーのもこれ手に入らへんやつやろ、顔売ってないし。はあ、そうか。ほんで、この、中華、冷や中華入れるやつも、はい、あれ、売ってないやつやね。これは誰に、これは、この職人さんの友達が、はあ、3枚ぐらいくれはったよ。はあ、へぇ、まあ、ひょっと今は出てるかわかりませんけども、はあ、まあ、でも見たことないから多分。そうですね、すごい。出てない。3枚いただいたらもう3枚あげたら、あの、家族いてるじゃないですか、道重。そうですね、まあ、これ中華入れたらええねんだから、これ、だいたいまあ1人やった。道重と、ちょうど3人やから。ええのか、色違いやけど。色違いでなおさら嬉しいですよ。嘘やん。いや、じゃあ、俺も使わなあかん。俺も冷やし中華食べる時あるから。お揃いですね、じゃあ。そういうこと、そういうことや。じゃあ、同じ日に合わせて食べましょうよ。そうや。お前、それ、お前、ピザーラ手に、お前、持ってるやつ見たことあるか、これ、お前。ないです、ないです。ピザーラのお皿。5年ぐらい前の、あれやね。そんな昔ね。すごい。ありがとうございます。
プレミア感ありますね。プレミア感あるとびっくりするね、みんな見たら。え、なんでこんなの持ってんのっていう。いや、そんなにピザーラのとか、シュークなんか知らないけど、そんなに飛びつかないと思いますよ。いや、見る人が見たら飛びつくねんで、これ。惜しかった、俺欲しかったのにな、とか。保存状態がいいですよね。そうや、もうきちっと取ってあんねん、もう。ありがとうございます。お皿や、これ。嬉しいですね。お前約束通りは。はい、わざわざありがとうございます。ジミーのもお前な、はい、一緒のあったからよかったけど、お前な、はい、別々のやったら、あげてないところやからな。あ、じゃあやっぱお揃いでってことなんですね、全部。サンマ。ジミーのはバラバラ。あ、バラバラなんですか、ね、うん、はい、あ、これはお揃いお揃い。あ、嬉しいです。おいで、俺は皿持ってきたけど。ありがとうございます。あと、庄司さんからも。庄司、お前なんて言われてた？いや、僕、何も言われてなかったんで。あ、皿しか言ってなかったか、お前。はい。いや、僕も、あの、ちょっと帰り、ありがとうございます。あの、ちょうど今、暑かったからね。これ何や？なんだろう。いや、暑すぎたから。すずり、すずり？何これ？いや、すずりって。センスです。わー、素敵な、かわいい。すごい。いや、あの、道重、どっちの、あの、両方。あ、なんかわざわざすいません、二種類も。白と黒の。白と黒ね。あの、要はこういう風な感じの、なんか、似合いそうやから。そうそう、暑いし。すごいですね、今年の夏にぴったし。あの、道重センス作ってるの見たことある。いや、これから暑いじゃないですか。だから、ちょっとあの、電車に乗った時とか、移動の時でも、センスこう、使えるかなと思って。そうですね。私は足運んで大丸に買いに行きましたから。ほんまか、お前って通り道でこうとか違いますよ、今日お前大丸の袋ちゃうやないか。これ大丸の袋ですよ。大丸それ、はい、今日大丸行ってきましたから。ほんまか、お前来る道でこうたんちゃう。違います、今日大丸に行ってわざわざ、わざわざありがとうございます。はい、きれい、ね、俺も昨日お前どの背中を探したよ。探したっていいんで、ほんでまたもらえるじゃないですか。でもやらしいこと言うな、お前。お前のより価値あるわ。いや、価値あるで、こっち。どっちも嬉しいです。ありがとう。実は私たちも手紙書いてきたんですよ、道重、はい、さんに。何ですこれ。手紙に何か知らんの。知らんのは手紙で。手紙なんかいらんのもんね、そんなに。いつも言葉いただいてるから。品物はもうすでにあげちゃったんですよ。あ、あ、もらった、お前も。はい、いただきました。何者だ、あの、イクボからは。イクボからは、あの、マッサージ付きの靴をもらいました。え、なの？そうなの？履いて、コンセント刺すと、靴の中でマッサージ機が。え、ミシャルの時相当長いコンセントいるぞ、お前。何キロまで行けるんだよ。そこよ、そこ。外じゃないです。お前、どう言っても、2、30メーターまでぐらいしかないぞ、コンセント。え、何なの、俺。リビングで、マッサージ、はい、例えばテレビ見ながらとか、はい、どうなんのそれ履いたら、どっから、いや本当にあの下下から足の層です、足の裏なんかぐるぐるこうローラーみたいなのが出てくるみたいで、はい、どうやった、あ、ちょっと事前まだ使ってはないんですけど、あ、そうかそうか、へ、はい、はい、そんなんの、はい、靴はスニーカーになってるの、スニーカー、ヌートンみたいな、そうです、ブーツみたいな、あー、はい、なるほど、それ履いてコンセント入れるんだ、はい、すごいですよね、画期的な、へー、室内までやったらいろいろ移動できるのか、いや延長コードいっぱいしたらな、室内を見るよね、あー、そうですね、確かに延長コードだったら肩にね、肩に100メーターぐらい巻いてね、はい、走る、走る、巻いてる、ないですね、途中で抜かれたらどういうことですからね、はお手紙読むの、はい、2人とも帰ってきた、帰ってきました、一応いいですか、あ、ええよ、それから、はい、音楽とか鳴らすのか、ん、あ、大好きな道重さんへお誕生日おめでとうございます、加入当時、あ、私が加入当時道重さんのことを好きですって言ったら、道重さんは本当のさゆみを知って嫌いにならないでねって言っていたけれど、逆に私はどんどん道重さんが大好きになりました、私が落ち込んでて、でもそれを表に出してなかったのに、その日の夜にメールをくださって心配してくださったりとか、変顔を送ってくださったりだとか、優しいところがいっぱいあって、本当に感謝しています。おばあちゃんになっても、モーニング娘。のリーダーでいてください。そして、道重さんが、携帯を見てニヤついてても、喋ってる最中に鼻水出ちゃっても、ずっとずっと大好きな気持ちは変わりません。一生道重さんの草履をない胸で温めておきます、いい久保春菜、おー、ありがとう、嬉しい、だから選手も花火垂らしたもんな、ブチャもう最悪のアイドルだよ。それあの持ち越さなくてもよかったのに。それで花水垂らしちゃって、あんなの見たら初めて。いや嬉しい。
さあ今日は嬉しいね、お前あのいい久保とあの福村やから、どうせ大絶賛してくれるって感じ。どうせとか言わないでください。福村も書いていたの。はい。あ、それもあれか、あのメーカーがめくれてるのちゃうのか、リボンなのか型。俺なんかあのリボンやの、ね、俺多分値札とかめくれて上がってるのかなと思ったやん、それこれはキャミソールの、え、キャミソールのリボンですね、インナーの、はい、あ、インナーの、インナーのリボンです、食いつきすぎたよインナーに、あ、それ可愛いな、ありがとうございます、そんなブランあんの、欲しいのつけんなや、インナーそんな欲しいのって欲しい、取り付くんやから何でもつけなやって、つけるわけやないプレゼントしよう、それなキャミソールのところにリボンついてんの、はい、肩の部分に、あ、そんな色違いある、それピンクとか、誰とおしゃれにしたいんですか、確かにあげたら可愛らしいやんこれ、うん、なあ、はい、夏なんか、要するにブラの上に着るやつやろそれ、はい、いやいやだから部屋でパッと着てたら可愛いでこれ、うん、彼女とかがね、そうそうそう、そういうことや、はい、あ、当たり前やねんかお前マネージャーとかあれつけて言えよ、さあ、はい、それ福村、はい、道重さゆみさんへ、道重さん24歳のお誕生日おめでとうございます、白い肌に黒髪の美しい道重さん、小さい子が大好きで持ってるシールを小さい子にあげてる道重さん、うさちゃんヘアが最高に似合ってる道重さん、昔はダンゴムシ、今は猫のセイラちゃんと仲良しの道重さん、失礼ながらどの道重さんも可愛くて大好きですが、多くの方に道重さんが愛されるのは努力家であったり責任感の強さが幹としてあるからだと思います、そして道重さん以外のメンバーが加入年数が短い9期10期11期になってしまった今、それでも9期10期11期を信頼してくださることにとても感謝しています、自分のためではなく私たちのために立ち向かってくださる道重さんをとても尊敬しています、そして少しずつでもその信頼に応えていけるように頑張ります、かっこ昔のようにストレスで眉毛を抜いてしまわないように、今年も一年道重さんにとって素敵な年になりますように、福村瑞希、なるほど、ありがとうございます、なかなかいいね、手紙 で、ね、まあ長いのがちょっと欠点ですよ、ね、そしてびっくりしました、そしてまだそしてある、これでも省略した方が、もっと書きたいことはいっぱいある、たくさんあります、伝わります、これはねもう13日はい、13日、放送して今です、ね、バスツアーに行くの明日、あ、そうです、はい、13日14日とファンの皆さんと過ごします、あ、13日の泊まりで行くの、はい、茨城に、あ、一日一日じゃないのか。そうですね、はい。ああ、泊まりで。泊まりで、ファンの方も一緒に泊まりで。へえ。へえ、はい。おい、何するの向こうで。向こうで、まあ、一緒に、こう、お誕生日を一緒に祝ってもらって。お歌歌って歌歌って、はい、バースデーライブもあったりとか。うん。いろいろ。で、昼間昼食作りとかも一緒にしたりとかして。うん。あ、そんなのもやんの、はい。あ、ツーショットで写真撮ったりとか。へえ、うん。メンバーも行くの西重。私一人だけです、メンバーは。あ、そうなんや。はい。ああ、不安として連れて行きたいぐらいなんだ。行きたいです。けど、でもこう、10年、加入して10年でやっとできる、そのバスツアー、バースデーのイベントだから、うん、行ってお邪魔したくないなっていう気持ちが。お前行きたない言えよ。いやいや、行きたいです。だって、邪魔くさいって言うたらええやん。この土日、私行こうと思えば時間ありますもん、だって。じゃあ来てよだって行ったらあれかなって。行きたい。主役である日常を、そうそうやな、立たせてくれるのね。ありがとう。ね、そこまで考えてると思う。結構考えてました。どうや、男の子がほとんどなの。そうですね。でも女の方も結構いらっしゃると思います。へ、総勢何人で行くの？350人より上ぐらい、360か70ぐらいです。上で行くの？何台で？9台か10台ぐらい。うわあ、そう。すごいな、お前。そんな引き連れて。ほいで、それはどこへ泊まるの？テントあんの？あ、いやいや、テントじゃないです。旅館です。あ、旅館で、旅館っていうか、ホテルです。普通にファンの方はみんな。はい。それもやっぱ、あの、要するにその、参加費には入ってるわけやな。そうですね、はい。ほいで、その、ホテルのホールでイベントするのか。ホテルの中で、こう、イベントみたいなこともありますし、うん、ツーショット撮影とかは多分その、ホテルの近辺で。ほいで、山とか、そういうところのキャンプ場みたいなところへ。そうですね、多分そういうところ。ほんで、昼食作りするの。はい、はい。カレーやろ、どうせ。よくわかりましたね。そうだったね。だいたいそういうところでは360人そんなしかできへんやんか、そんなもんすごいカレーに決まってるやん、緊張しすぎてびっくりしただそんなところでいろんなもん出されへんしやな、ほんまですよね、あ、だけど道がカレーを作るわけか、あ、みんなで作るんですよ、うん、本当にみんなで、でも、はい、で鍋とか
300何人すごいね。すごいの、ね、材料も。そうですね。あ、それはやっぱりアポロンとか用意していくんだ。はい、そうですね。うわー、すごいなぁ。まあ、頑張ってください。はい。ということでね。こちら、ラジオネームアクセスからいただきました。前田家の皆さん、こんばんは。こんばんは。およそ4ヶ月ぶりの出演の福村さんですが、その間にあった一番大きな出来事といえば、うん、初めてのソロ写真集、うん、DVD のリリースでしょう。福村さんは、15年の歴史を誇るモーニング娘。の中でも、ダントツの、ナイスバディを誇り、道重リーダーから、異なるごとに、マシュマロボディと評されているほどです。様々ぜひご覧になってください。そして、毎週目の前にいるアシスタントたちとの、明確な違いを感じ取ってみてくださいということですけども、うん、写真集、はい、持ってきた。もうなくて。え、売り切れた。なんか私もまだ一冊しかもらえてないんですよ。会社にないって言われて。すごいな。全部売れたってことなのか。でもすごい売れてるみたいです。あ、ナイスボディを、魅力にマシュマロボディだな。マシュマロバディです。いや本当に見たよ。そう見たんですか。ありがとう。16歳でした。はい。はい、いやもう全然24歳になった私よりも全然。お前らがヒントすぎんねん。まあまあそう、比べ物ものがあれなんですけど。それはお前。なんやねん、ピザみたいなもの。ピザみたいな。ちょっと、アイドルにちょっと、それ、商品みたいな体験ピザみたいな、もう一回買ってみたいな。やめてくれ。黒いのつ、ポツポツついてるのあるやんか、ピザで、なんか。何でしたっけ、オリーブですよ、オリーブ。やだそう。クリスビーやろ、クリスビータイム。みたいなもっちりタイプの方の。ああ、丸いんだ、全部。そうですね。しかも色もやっぱ白いんで、すごい綺麗です、肌とかも。はあ、嬉しそうな顔じゃん。今、口開いてもらえたけど、ずっと口開いてたよ。大丈夫あれ、もう、ハエ入ってない大丈夫そんな嬉しいの褒められんのは。可愛くないですかリアクションとかも。あ、まあ、16歳やからね、まだ。あ、それは残念やな。これは、俺ら見れないんだ。出すごとに俺らいただいてたんですよ。あ、でもネットで福村瑞希写真集とか調べたら画像ちょっと。なんで検索してるのおっさんがパソコンまで検索してる場合じゃん。お前な、気がついたこのアマゾンからメール62件来とったよ。いや、こんなし、あ、買うと、こんな新作おすすめある、おすすめある、おすすめあります、言うて。全部、何やこれや、思ったら。全部おすすめや。すごい。はい。おいで、おいしてしまったんや。あ、勝ちたい。レ・ミゼラブル。あー、レ・ミゼラブル。あー。映画。映画。今日の昨日届いたんや。あー。ほんで、途中まで来て寝てしまったんや、昨日。珍しい。ずーっと歌うと、歌うと。何歌うとんねん私死ぬ間際で何歌うととんねんあれ舞台のミュージカルやったら許せるんですけど、はいはい、映像になったら おい死ぬ前に何歌うとんねんって言うなるねすごい映像やからな CG もすごいよね、はい、すごいすごいすごいヒュージャックマンやからなかっこいいよね、うんだからその棒で、お前何カップあんのその大体が。そう16歳に聞かないでください。16歳から言えるよな、逆に。いやいやいや。こいつらもう16歳の時なんか体や思っとるもん。え？じゃあ恥ずかしいのはないもの、16歳の時なんて。いや、あるよ。恥ずかしいんちゃいますか中学生とか。16歳か58歳に何カップやられたら最悪。いや、わかんないです。恥ずかしいの。恥ずかしい。恥ずかしいでしょ。そんな、何カップやねんとか言われても。いや、それお前、水着が売りやからやな。カップ数を言うといたけど、ほんまはさーっとわかんねえけどね、俺は。俺も 100% 当たるわ。へぇー。Eカップ、ID とか C とか、すっごいサンチーンとかなんてさすがに見てはわからないんですね。いや、こうしてくれたら、ほぼわかるけど、ブラの種類にもよるからな。いろいろあるわな。入れてないのレモンパッドは入れてない入れてない。はい。それは D ぐらいやな。俺の予想では。もうこれ、普通の会社だったらセクハラですよ。訴えられてますからね。さんまさん言うときますけど。ニュースになってますよ。ニュースになってますよ。会社やったら、今の呼び出されてますから、総務に。それはやらしさ、俺やらしさないものね。
まあ確かに爽やかなセクハラです。セクハラちゃうやないこれ。何ファンが知りたいことを代弁して聞いてあげようとしてんのかな。でファンはこう何カップかなってこう夢があった方がいいんじゃないですか。あ、書いてないの、プロフィールに。書いてないでしょ。いやいや書いてるよな。いやでもあのアイドルを書いてないと思う。あのグラビアアイドルさん書いてあるで。うわっ、いやちゃうな。ああいう人はああいう お商売だから。いやじゃあ私アイドルを大体載せませんからね。はい、あそういうもんなのか。そうですね。はい、ああ。普通にメンバー同士も知らないです。まあ大体こうだろうなとか思いますけど。本当にあれか T シャツとか似合うタイプなんだ。マシュマロバディとかいうの。そうですね。だから隣に T シャツとか一緒にいたくないですよね。ああ、可愛らしいのよね。丸いんだもんね、体が。可愛いです、お母さんもスタイルがいいのか。いや。お母さんはそんなに良くないの。良くないです。あ、そう。はい。嫌っていうのはあれですか。お母さんまだ若いもんな、でも。40とかですね。あ、そう、26の、あ、そんなもんか。お兄ちゃんがいます。ああ、すごいね、その写真集。手元に一冊しかないってのはすごいね。そうですね、そんなに。私なんて15冊ぐらいもらいましたからね。そうやな。はい。俺らに死ぬほど配っとったよな、あれ。はい。いい子もまだ。まだです。まだです。写真集まだなのか。はい。あ、悔しいな、そしたら、福村に先越されたっていうのは。いやー、どうなんですかね。でも、なんか。出したいやろ？いや、出すものがないというか。せやな。これ、いろいろ、バストだけじゃないですからね。そうそう。顔とか、顔じゃないとかちゃうから。そう。雰囲気であったりとか、背景であったりとか。そうそうそう。モデルさんみたいな。そう、お前、言うことそうやわ。別に水着にならなきゃいけないことないねんで、写真集だってな。たまたまそういう感じにしちゃったからじゃない。まあでも、不安はね、写真集出た水着ないってがっくりくるし。そうですね、なんやねんっていう写真集出たのに水着ないってってな、確かに男の気持ちとしてはあるわ。ああ、だから森高千里さんが昔ね、はい、ミニスカートが売りで足が綺麗から、はい、ある日ジーパン履いて歌った時になんやねんってテレビの前で俺怒ったことありますからね。俺たちが真面目な話するようなもんでしょ、はい、売りが切れてるわけやから。ああ、だから、そういうもんや。だから、大丈夫。ガムテープ貼ったり、みんなしてはんねん。ガムテープ？うん。ガムテープ貼って、胸の、谷間を作って。寄せるんだ。そうなの。みんな、プロの人みんなそうしてはんねん。大変やねんで、みんな、売るために、そのグラビアの人でね。なんか入れたり、もう、要するにメイクさんが支えたりね。切って、だから下から持ち上げて、写真撮ったり。すごい。それ、だからお前も持ち上げたらなんとかなるやろ。いや、そこまでして、そこまでして別に、そんなの、出さなくてもいいでしょ。考えちゃった。ええでな、お前、出さんでも。先越されたわけ、写真集は皆ね。この間もケイちゃんが言ってましたけどもね、テレビで言ってましたけども、みんなはね、グアムだ、サイパンだ言ってるのに、私、町内でしたっていうね、写真集出すの。麻布十番ですね。麻布十番。撮らされた言うてるから。だから、いや、福村、お前、すごいラッキーがあるやねんな。しかも初めてグアムで、初写真集で海外ですよ、福ちゃん。へぇ、すごいあれやな、事務所押してんねんな。福村何年入って今3年目です。あ、でも福村も3年かかってんのか。いい子まだ1年か。そうですね。あ、そうか、福村は先輩なのか。はい。あ、女まだ写真集贅沢やわ。そうです、そうです。あ、みんなそんなやっぱり年数かけてやっとこさ出るんだ。そうですね、写真集1冊目って多分相当嬉しいと思います。そうやな、要するにデビューだ、最初の写真集だいたいみんな帰ってきたらえらいことやもんな、大赤字になるもんな。そうですね。そういうことやな。プレッシャーですけどね。ああ、売れてよかったな。はい。ああ、でも、腰をキュッとしてるの、腰が。はい、でも、ボンキュッポンだと思う。あ、そう。そんなにかっこいいの、お前。いや、なんか、形っていうか、なんか肌質が好きです。ふわふわ、スビスビした感じです。ああ、そしたら男が離れないタイプやな。で、しかもなんか自覚してないんですよ、多分、本人が。いや、分かったみたいな、お前。え、本当ですか？当たり前だよな、お前ら見て、ちゃんと鼻で笑ってんのよ。ショックです。そんなことないよ。思ってないです。ピザーラじゃん。だから今日皿持ってきたって、ピザーラ。そんなよ。お前のおっぱい乗せたらやん。
オリーブ。オリーブ。また首になってるからね。一般の会社やったらもう首になってるからね。やめても違う会社勤めたのに。おしまい。褒めてま川柳褒め短歌のコーナー、イエイ。このコーナーはリスナーの皆さんに川柳短歌に思いを込めてもらい、私たちヤマスを目いっぱい褒めていただこうというコーナーです。はい、ではまず道重の褒め川柳からです。神戸市のブラックデビルダウェスさんからです。よー、晩ご飯お菓子で締めなきゃ気が済まない。あー、デザート代わりに晩ご飯を食べた後、はい、はい、絶対コンビニとか行って、うん、あ、行くのは家に置いてないのかお前。家に置いてあったのを全部食べちゃうんですよ。置いてあった全部食べるの。はい、そのまま食べちゃいます。はあ、なかったらなかったで、まあ、すぐ買いに行けばいいよねっていうスタンスでお姉ちゃんとすぐ買いに行きます。あ、なるほど。ノイルとかも置いて、俺もあれやご飯の後必ず10種類入り、ごっつい袋の中に、え、かわいい、10種類入ってんね、いろんな、柿の種なんかあるやれ、もういろんな、それずっと持ち歩いて、そんなの売ってます。で、大阪で番組終わった後もそれ持って、まっちゃんと松尾伴内と二人で真ん中のところにその紙袋楽しそうですね。もうびっくりして、俺こんなにたくさん種類入ってる菓子袋あんねやろ。なんかお菓子こんな好きなのに、びっくりすんだよ。じゃあそれはそれで売ってないよ。ああ、自分で、あ、でも自分で、あれ入ってたんじゃないですか、なんか、あれはファンが入れてくれよんねん。いいよ。そうなんですか。いろんな俺が好きそうなお菓子を固めている。俺が家でやってんのちゃうって。これ抹茶と食べようって言って。すごいな、思って。だから、ふらんがね、俺がお菓子よく食べるとか、ラジオ話するから、はい、いろんなもんくれよるんですよ。だからもう、いっぱいあるんですよ、うちの家。だから、いつも食後、お菓子や。デザート代わりに、俺がほんまのお菓子やわ、デザート代わりに。だいたいカントリーマーム2つ食べるね。ココアと。ココアと。バニラと。そうそう。だから、ニューヨークチーズ味が早く出てくれないから今、心待ちにしてんだけども。そんなのあるんですか？あ、もう、ダントツやね。カントリーマーム、期間限定やねんけど、去年だけやってんか、今年あんのかな。カントリーマームの、ニューヨークチーズ味、これも、もうめっちゃめちゃうまいから。もう常に、見てんねんけどね、コンビニ行ったら、ニューヨークチーズ味が出てないか。そうそうしながら。そうそうしながら。これはね、じゃあ、美味しいもんね。俺は糖分取った方がいいみたいやから、食後の後はね。さあ、続いて。はい、兵庫県のあずきさんからです。抱き枕、毎日私の夢見てね。何、抱き枕、はい、バスツアーのグッズで抱き枕を、等身大の抱き枕をグッズとして売ってるんですけど、はい、私写真入りで、顔が写真になってるの、はい、写真ですね、顔が写真っていうか、もう私の等身大の写真です、全身、うん、はい、それ抱き枕になってんだろ、抱き枕で、はい、うわー、どんな気持ちだ、それ水着、水着じゃないです、普通に私服ですけど、足浮くなの、はい、それ抱かれるってどんな枕、1メーター何ぐらいあるよな、ほんなら。160、私の身長と。そのまま等身大の、はい、あと120センチのちょっとちっちゃいバージョンもあるんですけど。それ抱き枕、抱き枕、うん、はい。ちょっと、なぁ、何しろか分かれんからな、欲しいなぁ。あいつら。どういうことですか。何もしないけど、抱き枕って、でも安心しますからね、確かに。布団とか。そうそうそう、僕、お前抱き枕はイルカとか、うちもお前イルカとかなんかあるけど。イルカ、うん、イルカの抱き枕、あ、行ったり行ってありますね、そういうの、あるあるある、クマとかあるけど、うちありますね、うん、ラッコとか、ひんやりクマいうのあるよ、うち、へえ、あ、いいですね、夏、ひんやりしてん、うん、でしょうね、そのまんまですけど、へえ、すごいな、うん、でも確かに安心するもんね、あれ、うん、安心するけども、お前の好きな人やろ、はい、だから毎日一緒にいてほしいなと思って、うわぁ、何されるか分からへんで、俺やったら何するか分からへんわ、その憧れの人が抱き枕になったら、俺らの時代そんな気の利いたもんなかったからやね、うわぁ、すごいね、くれよ、そしたら、え、本当ですか、買わなあかんの、それ、はい、2万円です、高い高い、いやー、しげさん家に置くんだから、そりゃ、まあ
大好きな人だからな。まあね。そうそう、俺が綾瀬あるから泣き間から可愛いなもんやねやろ。ゴーリキあやめちゃんとかのな。はい、いやで、もう置いてるのも嫌やな。お送りしてもいいですか。2万やろ、嫌やわ。自分で作るわ。作る。うん。イルカの顔に、イルカの胴体に顔張るわ、ほんま。嬉しい。さあどうぞ。はい、千葉県のオレンジの6番さんからです。よー、音程も知らずに入った娘がね、10年を得て娘を引っ張る。せやな、それがリーダーになっていくっていうのはもうすごいよね。まあ引っ張ってるかどうかわかんないんですけど、引っ張ってます。でもこれはミュー笑っとるで、こいつニヤニヤしてるよ。でも歌が大事だったからちょっと笑っちゃっただけです。これでゴーリキちゃんがなんか歌ったやろ、ミュージックで。ミュージックステーション。あれでみんなの腰抜けて。ゴーリキちゃん下手なの。はい、もうびっくりしたらしいんで、それでなんかみんな YouTube かなんかで、300何万回というすごい記録を作ってみんなが。あんまりでも歌がダメなのか、ゴーリキちゃん。いや、でも緊張して声が震えちゃったっていう感じでしたけどね、見たら。もう裏声になって音取れずに。それでみんながもう話が広まって300万何回と。うわー、ヒット数すごいことになってますよ。そりゃ剛力が歌ね、そんな上手くなかったら面白かったやろな、その映像は。まあ確かに、だってみんな可愛くて、なんか何もこうダメなとこがないイメージですもんね。あいつダンスやったしね、リズム感かっこいい。良かったです。あ、ダンスとか、ダンスめちゃくちゃ、ダンスも踊るよそこで、はい、すごい激しく踊ってました。だから多分逆に息も切れてるし、はい、ダンス踊ってから歌やったのか、はい、それがもうボロボロだということなんだ。あー、わかるわかる、それは。まあまあまあ、そういうのも可愛らしいよな。はい、ゴーリキ、あ、続いて。はい、東京都のつばめさんからです。よー、変わりそう、ニックネームがくぼやんに。何くぼやんて。あの、新垣梨沙さんが、あの、この間イベント、生田絵里奈さんのバースデーイベントの、あの、ゲストとして新垣梨沙さんが来てくださったんですけど、そのイベントに私も出させていただいてて、新垣さんが私のことをこう、突然、くぼやんっていう。いいくぼやから、はい。あ、くぼやんっていうの、っていうふうに呼ぶようになっていて、で、それが結構、あの、ファンの方たちにも浸透して、あの、くぼやん、くぼやんって感じだったので。え、くぼはなんてニックネーム呼ばれてんの、お前。普段は春なんっていう方が多いですね。どっちがいい、くぼやんと春なん、どっちがいいの、お前。いや、どっちもなんかし、なんか嬉しいですね。俺はくぼやんって呼びやすいね、関西やからね。くぼやんと。くぼやんで行こうか、はい、そしたら。あ、ほんとですか。あ、まあ、あの、新垣が言うとんねんからな。エンジェのくぼやんで。お願いします。くぼやん。はい、行こう。はい、千葉県のオレンジの6番さんからです。よー、一人でね、プラネタリウム見てきたよ。あんまりそんなよ、一人で行くな。はい。好きやねんな、いろいろ。好きなんですよ。いろいろなんか、あ、あれが気になるって思ったらすぐ行動しちゃうので、うん、池袋サンシャインシティの満点っていうそのプラネタリウム行って、はい。あの、中川翔子さんが今ナレーションやってるんですけど、うん、はい。なんかちょっと連絡取って仲良くさせていただいてるので、見に行ってすごく感動しましたね。はあ。えらいな、いろんな。あ、もうギョパッと見た。これ興味あると思うから。はい。今なんか、北海道の、室蘭どこやったっけな、動物夏バテで弱ってるらしいから見に行ってきてる。動物は動物で大丈夫でしょう。夏バテライオン動いとる。氷与えとった。北海道今暑いからね、30北海道が暑いんだ、うん、30何度やったからね、夏バテ。これで見んかった、天の川は見なかった。これは見なかったの。天の川見れなかったです。でもなんか夏の間はずっと出てるらしくって、うん、何が天の川、天の川は本当は？でもなんか、はい。肉眼では見れないから双眼鏡を使ったり、うん、望遠鏡で見ることが多いです。ああ、まあその星が、その季節やからあんねんな。うん、はい、あ、肉眼では見れないけど、はい、あれ要するに望遠鏡とか見たら見れるんだ。そうです。で、なんか今年の冬は、アイソン彗星っていうのが来るらしくって、あの、東の空にずっと彗星が見えるらしいです。11月から12月後半まで。詳しいなぁ。プラネタリウムに行ってました。まあ、その、俺らその星見る余裕ないから見えへんけど。綺麗じゃないですか。いや、俺とかはあの、あれあるから。何台も。プラネタリウム。いいなぁ。ことないよ。あんなもきちっと出えへんし、上。ぼんやーんとしてるから。なんか、変な感じやわ。
落ち着かへん。いっぱいもら俺が星好きだって、はい、嘘言ってたらみんな真に受けよったやつが来るよって嘘言ってたんですか。俺が星好きなわけないじゃない。お花は好きなのに。そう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 。さあ続いて、はい、和歌山県の大阪の長平さんです。よー、一日中褒めて疲れて家で泣く、涙の数だけ近づく出世。絶対違うのに。ほんまほんま、これはもうサラリーマン川柳やわ、それ。これええやん。これは、サラリーマン短歌。涙の数だけ出世に近づくって、素晴らしいよ。ほんまそんなもんやって、社会出たらな。うん、ああ、涙の中で出世が、はい、近づくわけやから。うん、だからもう今、フジテレビなんて、あの、54歳のね、社長ですから、亀山社長。若いですね。でも、この間ね、挨拶に来てくれたから、はい、どんな気持ちやってんと。はい、俺はもう亀山くんって言ってた人やね、後輩やからもちろん。亀山くんって言ったら、もう今、フジテレビの社長やねん。すごい。どう呼んでるんですか、社長、今社長言って、もう、まあ、亀山くんやってるけど、今、はい、社長とか言って。いい響きだな、今。今の社長、グッと来るよね、今の社長。社長って言ったの。うん。ほいだらね、やっぱり、社長決まった時、初めになんか、俺がと思ったらしいんだけど、はい、レインボーブリッジを渡って振り返って、はい、自分の会社のあのね、見た時に、どうしようと思ったらしいね。これからこの会社にいる人間の一応上になって責任持たなあかんっていう。お前もそういうもんや、そら、出世する人間は。うん、みんな、そうやで。偉いね、翔子ちゃんとこ行ったり、いろいろ連絡取ったりして。そうそうそう、結局はもう娘辞めたら翔子ちゃんとこ行っとったりして。ないです、ないです。お前、明日アイスショー見に行くんちゃう？安藤さんの。なるほど。あれ前から好きでした。好きでした。私、シングルマーザー好きなんですとか言うて、お前言ってんじゃん、アイスショー。私、毎日氷食べてます。かけねえよ、バカ野郎とか言われて。忙しい時に、マスコミ来てんだもん、バカ野郎とか言われて。お前、フギアの塔で蹴られるで、お前。福村マシュマロバーディー行こう。はい。岐阜県4番エースさんからです。よー、出ちゃったの、ももちとの着替え禁止令。何が？これはあのハロープロジェクトの、うん、全員が集まってなんかトークをするっていう、うん、ところがあったんですけど、うん、そこでこう嗣永さんが大好きっていう話をして、うん、でその収録を終えた後に、あ、なんか嗣永さんと着替えるのドキドキしちゃうなみたいなことを普通につぶやいてたんですよ、うん、そしたら嗣永さんのマネージャーさんから、いや着替えるのやめてもらえませんかみたいな風に言われちゃって。嘘、一緒に着替えてないです。嗣永さんは一緒に着替えるのやめてくれって言われた。なんでだろう、襲うと思われたのかお前。ジロジロ見ると思ったのかな。いや見ないですけど、でも確かに一緒に着替えるのドキドキしちゃうので禁止令出てよかったなと思いました。あ、福村はあれやな、あの女性、を恋人にするタイプかも分からへんと思われてんだやろな。あ、なんかちょっと思われがだって、お前あれや、道次元にも突然好きですっておかしいもん。そうだから、まあこれからどうなるか分からんけど、まあ、はい、そういう人も別にいるねんからええねんけどもやな。お前それも可能性あるわ、早めに男を見つけとかな。本当に。お前男より今が16歳やから女の方が好きやろ。全然ハロプロもうずっと一筋なんですよ。はあ。だから本当にあの他のアイドルの方の名前とかも全然覚えられなくて、おうおう、だから今勉強しなくちゃと思ってます。ももちね、今縦開きになって不評やで、芸能界では。新しく作りよって。あ、色紙ですか。色紙。ももちですってやつ。縦開きですとか言って。すごい。この間はもう出てないのに、はい、あれやめてもらう、さんまさんが言ってもらえませんか、あ、その番組出てないのに。出てないのに。あれ、ももち挨拶やめてもらえませんかね。縦開きにしたんですってわけわからない。で話題になってるとこがすごいですね、いないのに。すごいけどみんなほんまに迷惑みたいな。土田もいつと怒ったんですか、聞かないんですよあいつとか言ってたからね。ああそんな好きなのか。ほんならもう、今要するにどんな格好でブラッド・ピットみたいな人が来てもあれだ、道重の方が好きなんだ。全然好きですね。嘘、ありがとう。あ、添い寝するなら道重なんだ今。まあ、それは恥ずかしくてできないんですけど、でも。いや、こいつ気持ち悪い。気持ち悪い。早く次呼べよ、はい、神奈川県アスロン XP さんからです。左利き、ブログで熱く語ったよ。
あ、左利きなの。はい、左利きなんですよ。サウスポー、右も使えるの。右も使えるもの、なんかフォークとかナイフみたいなのは。お前ゴルフ上手かったよ、こうか。あ、それは生田絵里奈。あ、そうか、そうか。世界一のアイドル目指して。はい、あ、左利きなんだ。はい、いいよね。俺ら右利きやから憧れるね、左利きに。でもこう、言われがちなんですよ、そういうふうに、うん。でもこう、例えば飲食店でご飯食べるときとか、右利きの人とこう、ぶつかっちゃったりとかすると。ね、はい。あ、こっちに座ればよかったな、とか。へ、あとはなんかケータリングとかのこう、ああ、そうか。サラダすくうやつとか、うん、スープとかも。ぶつかるのか。右なんですよ。だから左でやったらできないから、うん、右でやったりする。ああ、そういう苦労もあるんだ。国語のノートとかも全部この手に鉛筆の跡がダーッついちゃったりとか。だいたい日本は右利き用に作ってあるからね、はい、全部。本当に普段から不便なんですよ。あの電車のピッてやつも。ああ、そうやね。にあるし。全員右利き用に作ってあるから、はい、そういう不便はある。それは切符入れるのもそうか。そうなんです。苦労するのか。だから大変なんです。ああ、そうなんだ。やってしまったと思って。で、それをこうブログで書いたら、たくさん共感してくれる方も。まあまあ、最近でこそ多くなってきましたけどね。うん、はい、俺らの時代、ものすごくすごかったから、直したから、親が。今は直さない時代になってきてるから、左利きも多いけどね。まあまあ、一郎みたいに右利きの人を左利き、松井もそうやね。右利きを全部左利きにしてるからね、あれ。さあ、最後。はい。東京都アクセスさんからです。初めての DVD に写真集。福村瑞希の膨らむ水着。あ、水着多いんだ。うん、3着くらいですね。でも、うん、なんか他にもランニングとかウェイトレスさんの格好とか制服とか、うん、たくさんいろんな格好させてもらいました。3着いたらかなりね。でグアムでまたあれだ、あの砂場でわけのわからんジャンプとかしてるんだ。あの道重さんの写真集と同じポーズ撮ったり、うん、あ、そんなもんしてるの。そうなの。あの、あ、この時、そういえばそうだったなとか、言ってくれればいい。どんなポーズ撮ってるのその時は。なんか道重ポーズは寝て、うん、右肘をこう立たせて、こうひで、あの、なんていうんですか、砂にちょっと寄っかかるみたいな。あ、砂に寄っかかるって。とか、あ、ここのバスケコート以前あの誰々さんが使ってた。あ、お前全部暗記してんのか。あの写真集持ってるんで。すごいな。俺この時はあの人はこのポーズ撮ってたなって分かるんだ。っていう風にこう自分がやった瞬間にあって思いつくんですよ。はあ、だから撮ってる時も楽しかったです。あ、それは素晴らしいね。要するにゴルフ好きが、あのプロゴルファーのスイング真似するようなもんやねんもんな。へえ、すごいね。今日はもう涙の数だけ出世する。はい、このもうサラリーマン短歌に決めよう。大阪の長平さんです。はい、スペシャル短歌をプレゼントいたします。それではここで一曲聴いてください。2001年発売、カントリー娘に石川梨花さんで初めてのハッピーバースデー。名言、人言、言うとったー。イエイ。このコーナーは昔のものから最新のものまで、テレビやラジオ、雑誌、インターネットなどで見聞きした有名人の名言、人言をリスナーの皆さんにツイッター形式で報告していただくコーナーです。はい、はい、ではまずオレンジの6番さんからです。飯久保春菜ちゃんが7月7日のブログで言うとったー。 Now いろんな夢に向かって頑張るあなた、きっと絶対叶いますよ。私が応援しています。今日は七夕ですもんね。お願い事しましたか？私の願いは、あなたの夢が叶うことです。言うとった。涙の数だけ出世するな。すごいわ。だから聞くとすごい恥ずかしいですね。それがこう、ちゃんと言えてるのが素晴らしい。いや、なんか、でも、その、七夕の日にお願いしなきゃって思った時に、うん、たまたまその自分のお願い事が浮かばなかったんですよ、うん、短冊に書くようなことが。なんか、モーニング娘。をよろしくお願いしますとか、そういうのも、神様にお願いすることじゃないなとか、いろいろ考えちゃって、だから、なんかこう、友達とかも、ちょっと将来の夢に向かって頑張ってたりとかするから、そういうのも含めて、って思って書きました。すごい、人のために。人のためにね。私はどうでもいいから、人のためにっていうね。10代の時考えてなかった。偉いわ。20代後半で、お前、アップフロントの役員になってたのか。ほんま、リリーさん、もう役員やってんじゃんか。そのままに疲れるよ。しんどいけど、出世はする。いや、疲れないですよ。いや、それはもう、天職や、天職。いや、もう、素晴らしい。そうして、素晴らしい。でも、ずっと、あいつ裏あると思って過ごさなきゃいけないよね、この人生。おかしいもん。こんな人、裏あるでって思われるやんか、絶対。へぇそうなのか。そうよ。みんなそういう人やないから。
自分、自分の尺度しかないからね、みんなは。はい、他人のこと分からへんから。あいつはなんかこれ、企んでるんじゃねえかとか。思われる、ね。思われるのはしゃあない。あれ嫉妬されるのは。これじゃあ、ドラクエになるともう早く。面白い。でもあんまり早死してすんなよ、はい、早死んでしまうもんあれんだよ。そんな風に思ったことなかったですね、思ったことないのにもうね、サブリーダーまで登り詰めてるからね。すごいね。すごい。はい、続いて、はい、神奈川県のアスの XP さんからです。福村瑞希ちゃんが16歳のバースデーイベントで16歳の抱負を言うとった。ナウ今まではハロプロ大好きって言ってたけど、これからはそれを封印して自分がこれからのハロプロを作り上げたい。言うとった。偉いね、16歳の子でそんな責任のあるね、ことを自覚するっていうのは偉いね。素晴らしい。偉いのがもうしんどいと思うから無理しない方がいいと思うよ。いやでも本当に、うん、あの封印って言った時にすっごい心が痛くなって、うん、こう好き好きって言ってると、なんかなんていうのかな、すごい自分は好きって気持ちがあるんですけど、相手にどう思われてるのかなって、うん、あ、それは考えない方がいいね、うん、自分が好きならいいって思って暮らした方が、相手になんて思われようが、自分が好きっていうだけの事実だけで暮らしておく方がいいよね、うん、だからあんまり口にすることをやめたんですよ。あ、そう。それ心の中で思ってて、うん、でもやっぱりついブログとかに書いちゃったりとかしちゃうんですけど、好きって気持ちは変わらないけど、これからはその今自分もサブリーダーになったし、うん、自分が作っていかないといけないっていう立場になったから、なんか自分が憧れる存在で、ね、憧れられる存在になりたいと、はい、憧れるようになりたいですね。すごいよね、16歳でサブリーダーか獲得してんだからね。この二人すごいよ。すごい、気付けな、はい、なんかタコランドのでこの気をつけなきゃ。お前浮かずにバスツアー行ってる場合じゃないぞ。お前その帰り着いたらお前の席なかったでしょ。かかるんだ。あげといてよ。お前気をつけとけよこいつら。わかりました。はい、どうぞ。はい、千葉県のオレンジの6番さんからです。クリス松村さんが NHK で始まる高橋愛ちゃんとの新番組の制作発表で言うとったナウ。ダイアナロスはゲイから人気が高いのよ。そういえばモームスもゲイの間で人気が高いの。ゲイが支持するアーティストは永遠に残るの。袖にしちゃいけないわよ。言うとった。本当にそうですよね、ミーハーこそが真実だっていうね、昔、フォークシンガーの方がおっしゃった、それです。ゲイの人はミーハーが多いですからね、それが真実なんだっていう人が多いよね。もう本当にゲイの、そうですね、みんなコンサート行ってると。この間も話したもんね、はい、松子さんとか、そうですね、松子さんも、ビッツマングローブとかがね、頑張らなあかんな、そしたら君らねえ、サブリーダー頑張ってよ。はい。あの怖い。おしまい。ヤムスは癒せませんのコーナー。イエイ。さあ時間もないからね、はい、トントンといきましょう。はい、内重からです。堺市つよぽんさんからです。いきなりなんだから。あ、まあまあまあ、いつものにぎやね。まあいいでしょう。はい、ありがとうございます。さあ、えいくぼ。はい、岐阜県の4番エースさんからです。こういうのがお好きなんですね。あ、いくぼ似合うね、こういうのね。やったー、お人やか。さあ、ほぐら、マシュマロバディゴー。はい、神奈川県水キング0115さんからです。結構大きいでしょ。あー、あかんな、お前まだ。16歳やな。はい。そうだよ、16歳です。16歳です。はい、そうだよね、それはそうだよ。まだ16歳やな。まだリードしたけど、はい、道行行こう。はい、神奈川県のカズくんさんからです。もっとすごいことして。あ、頑張った頑張った。やっぱりこう言うとね、頑張るよね、こいつはね。さあ、行くも。東京都のアクセスさんからです。あ、行こう、頑張ったな。やったー、さすがサブリーダー、行こう、16歳、はい、神戸市ブラックデビルダ上さんからです。変なことしちゃ嫌だよ。あかん、あかん、またまだ、あかん、お前もう16や、まだ伸びしろがありますね。伸びしろありすぎる。あかんな、勉強しとけよ。はい、はい、おしまい、はい、やったー、やったー。
さあ、福村4ヶ月ぶり、はい、いかがでしたか今日は。いや、またここに来れてすっごい嬉しかったんですけど、道重さんの誕生日の日に来れたってこともすごい、やっぱり嬉しいですね。何を指び出してお前なんか弱みを握ってこういうこと言わすようにしてるみたいに本当に思ったことなってるけどもね。さあ、そのね、福村も写真集が出たことですし、はい、明日からというかね、もう今日行ってるね、はい、バスツアーね、はい、暑いやろけどもな。そうですね、気をつけてください。ありがとう。夏バテとかならないよ。言われたら今日何言うのあんたらさ。というわけでお相手は若潮さんま、村上翔モーニング娘。の道重さゆみと、いい久保春菜と福村瑞希でした。また来週お会いしましょう。さよなら、さよなら。Just find a place to make your stand and take it easy.